型をなぞるとその劣化コピーになってしまうのではないか心配です。こんにちは、時和さようでございます。日本の伝統芸能というのはお稽古がまずその型を習うところから始まります。型をなぞっていくとその劣化コピーにしかならないのではないか、もしかしたらそんなことをご心配になっている場合もあるかもしれません。実はですね、先日とてもいいお話を聞いたんです。その中に今回のご質問をいただいた方への答えがあるかと思います。今日はそのお話をしたいと思います。実際のお話はですね、実はもう本当に二言三言で終わってしまったんですけれども、伺ったことを私なりにちょっとまとめてみたいと思います。私もね、忘れっぽいので自分も忘れないようにこちらに記録をさせていただきたいと思います。まず芸事は型を真似るところから始まります。その理由は型を真似ることが最も効率の良い学習方法だからです。もちろん言葉というものは理解や上達の大きな助けになります。しかし言葉だけで全てを表現するのは大変に難しいことなんです。まさに一見は百聞にしかずとはよく言ったもので、言葉を尽くすよりも一目見ればわかることというのはとても多くあります。一度自分をすべて捨てて型を真似なさい、そういうふうに言われることもあるかもしれません。この言葉はある意味とても正しいと私は感じます。本当はこうなんじゃないかしらとか、あるいはこういうふうに考えたらうまくいくのにっていうのを、一度そういう雑念をですね取り払って見たままのお手本を真似るというのは、自分にはなかった考えや思考方法を取り入れられるんですね。なのでとても効果があります。でもそうすると今度は考えなしになってしまうのではないかなというご心配がある方もいるかもしれません。この時に自分の例えば我欲は自分の欲であるとか、あるいは雑念を脇に置いておくのはとても大事ですね。でもそれと全く考えることなしに型をなぞるのとはちょっと区別して考えた方がいいかもしれません。その型をなぞることでその型の本質はどこにあるのか、そういう根本を考える姿勢を放棄してはならないのではないかなと感じます。つまり型を真似ることを通して私たちはその本質を知ることがとても大切なんです。その本質に迫ることでよりまた型をしっかりと身につけて必要があれば応用するっていうことができる、本当に真の意味での上達が叶うんだと感じます。実際にはとてもいい考え方を教えてくださった方とのお話は二言三言だったんですけれども、もう少し詳しく説明すると今のようなお話になったのかなというふうに私は感じました。伝統芸能の世界では一つの曲を何百回も何千回もあるいは何万回も弾き込みます。同じ曲を1年2年ではなく5年10年20年かけて
熟成させて、より良いものに磨き上げていくという作業をいたします。その時に同じ曲を何回も弾いたり聴いたりして飽きませんかと言われることがあるんですけれども、その答えは今お話しした内容の中にあると感じます。曲が全く同じであっても、同じ型を繰り返して真似していたとしても、それについて考えることは毎回進歩したり、違う角度から見たりするので、飽きることはないんです。これを知れば、型をなぞることで得られることの価値がとてもよくわかるかと思います。より一層目指すところが明確になるかと思います。伝統芸能の上達に型をなぞることは欠かせません。三味線のお稽古でも型をなぞることを大切にお稽古されてくださいね。三味線に役立つ情報は三味線メール通信からお届けしております。メール通信もぜひご活用くださいませ。それではまたお目にかかりましょう。